はいどうも、ランゲモーターカーズの中島です。今日は E90-320i 前期 N46 エンジン、これのバルブトロニックモーターを交換していこうと思います。バルブトロニックモーターのトラブルなんですけど、結構多いです。年式的なものもあるんでしょうけど、割と交換する部品です。ヘッドカバーめくらないと交換できないんで、合わせてヘッドカバーシールの交換も必要になっていきます。それでは始めていきます。
きのバキュームホースも外します。そして配線が邪魔になるので、メインのプラス、これも外していきます。そのためバッテリーのマイナスは初めに外しておいてください。このカプラーはあらかじめ外しておきます。邪魔なのでカム角センサーインテーク側、センサーごと取り外します。この時にオーリングなどのチェックも忘れずに行ってください。エキゾースト側も外します。
次にイグニッションコイルを取り外します。割ときつくはまっています。エキセントリックカムシャフトセンサーのカプラーを壊さないように気をつけて外していきます。アースを取り外します。アースは2本ついています。この部品がバルブトロニックのモーターになります。バルブトロニックのモーターのカプラーも外します。こうすることで配線をこちらへ避けることが可能になります。ヘッドカバーのブローバイホース、これも外しておかないといけません。これがね BM なかなかね外れないんです。簡単な構造なんですけど力が入らないんです。外れました。これだけ余裕があればヘッ
ッドカバーを外していくことができます。エキセントリックカムシャフトセンサーのカバー、ここからも漏れているようです。ヘッドカバーシールから垂れたオイル、これがブロックを伝わってマフラーにかかるとすごく臭いし、エンジン始動時なんかに煙が出たりすることもあります。この車の場合、ヘッドカバーシールから漏れたオイルがマフラーの遮熱板に溜まっています。今回ヘッドカバーシールも変えるんで、この漏れもなくなるのでちょうど良いと思います。
ドカバーシールが外れました。ヘッドカバーも外れましたので、バルブトロニックのモーターを外したいと思います。バルブトロニックモーター、このモーター、このウォームギアが回ることでエキセントリックカムシャフト、これの角度を変えてバルブのリフト量を変更しています。本当はこのセンサーもよく壊れるんでこの際変えておきたいんですけど、このセンサー結構高くて7万ぐらいするんだったかな。結構高いんですよ。はい、バルブトロニックのモーターが外れました。今回このモーターを交換いたします。ここのシール、これも一緒に変えることになります。これは部品についてくるんで気にしなくていいと思います。はい、ここまでばらせば、あとは元通り逆の順序で組んでいくだけです。次にヘッドカバーを組むときに、この角面、ここに液体ガスケットを塗っていくんで、このガスケットの当たる面をきれいにしておく必要があります。できるだけきれいにしておいた方がいいですよ。エンジンが BMW の場合右に傾いているので、どうしてもこちらの面からオイルが漏れてきます。なのでこの面には薄く液体シールを塗っておいた方が無難かなと思います。なのでこの面はオイルシールなどできれいに面を出しておきます。他はきれいに掃除するだけで大丈夫だと思います。はい、ということで分解までの手順をノーカットで見てもらいました。次回は組み立てまでをノーカットでやっていきたいと思います。それじゃあ次回の動画もお楽しみに。